人数の割に拍手が小さいと頭が上がらない仕組みになってます。はい、お願いします。OK です。ありがとうございます。頑張っていきます。竹雄くん5歳の男の子です。続いても顔と名前覚えてあげてください。それでは早速ちょっとさっきまで休憩してたので準備運動してから始めたいと思います。皆さんの前を歩きますが手を出したり触ったりはしないようにお気をつけください。それでは準備運動いってらっしゃい。あ、パスなんですね。すいませんでした。はい、たけちゃんバイバイして。はい、全然バイバイしてないし、まあいいや。ありがとうございます。はい、じゃあしっかり準備運動して。はい、ほっ、また向こう行っちゃった。はい、ちゃんとしっかりやってください。よいしょ。皆さんもうちょっと感動とかしていただいてもよろしいですか。すいません、ありがとうございます。